当社としては運航再開のための確実な安全が担保できないと判断しております。その上で、今後の継続的な事業運営等を総合的に勘案した結果、JR 九州高速線の船舶事業から撤退することを決定いたしました。クイーンビトルの運航再開をお待ちいただいたお客様、運航再開に向けてご協力いただいた皆様のご期待に添えなかったことを深くお詫び申し上げる。